炎山川は、北海道札幌市中央区を流れる新川水系、境川支流の河川である。炎山の西の麓を流れ、炎山公園の池に流れ込む。長さ約4キロメートル。円山川北海道札幌市の中心部より、南西方向にある、藻岩山付近の中央区炎山西町に源を、橋北に流れる。炎山の西の裾。 札幌市炎山動物園の裏を流れ、そのまま炎山の裾をなぞるように北に回り込む。それから北に転じて炎山公園に入り、公園内の池に注ぐ。以降暗渠として地下に入り、境川に合流する。上流部は山林、中流域は住宅地で、下流域が炎山、動物園、公園である。暗渠に入る手前には、 土砂を地下に流さないための鎮射池が設置されている。アイヌ語での川の名は、横う明治時代に、川の流域に、丸山守樹園という主権林が置かれたため、幼樹園沢と呼ばれた時期があった。沿山川の流路は21世紀となっても、ほとんど変わっていないが、下流では、道路などへの転火のため暗渠化が進みことに川の一部と、境川の下流、 そして炎山川の炎山公園により、下流部分が暗渠となり地下を流れる川に変わった。地図上では、炎山川は公園内で終わるような表示となっている。ありがとうございます。